きり帰ってこないから不満そうだね、かなでちゃん。カレー、緑カレー大好き。やばいな、このメンタルでオーディション受けるのはやばそうだな、今回。ちょっと、始まれる？次の曲。アニメリアクターの財前です。今回も楽しんでリアクションやっていこうと思います。今回見ていくのは響けユーフォニアム3第8話見ていこうと思います。はい、というわけで始まりました響けユーフォニアム3期ですね。今回も楽しんでやっていくわけなんですけれども、3期に入りましてどんどんテンポよく物語は進んでおります。自由曲も課題曲も決まっておりまして、さあみんなでやっていく。そして地区大会キー賞取って、さあ次は関西大会だよっていうわけではあるんですけれども、まあとりあえず進んではいるものの、やっぱりクロエさんとの関係性がね、もうまえちゃんとの関係性が本当になので、まあまた今回関西大会編、そしてオーディションやってくるぜみたいな、合宿だっけ？合宿でオーディションが行われるということなので、またどうなってしまうのか、なんかちょっとサムネから不穏なんですけど大丈夫ですか？はい、注目していきましょう。それでは見ていきましょう。よーい、スタート。レッツゴー。短大。さあ進路についてもね、やらかびまん。さあまゆちゃんの人間性は見えてきたぞ。僕の中でもだいぶ固まりつつある中で、馴染めるかっていうところですね。まあオーディションがまた来るっていうことは結構早いなってか、マジで。まあ、前回は1年生編で2個だもんね。2期だもんね。まあ、それはまあって感じだな。一気にぶち込むってなると、かなりしんどいか。つまめちゃんが乗ってる姿とか見れるかなみたいな雰囲気もあったけど。まあ、かなり収録しんどいらしいんでね。作画も大変だろうし。さあ、人とせの歌。レッツゴー。さて、さあ運搬。ナイスキャッチ。うん。ああ、まあ、特に運搬はね。塚本かわいいな。ソロ、ビバーチェ？はいはい。ついて夜か。ドキドキしたまま夜を越えるな。あ、発車してください。わお、ここす。今の地味になんかこだわりを感じた。わかる人は、あそこの街並みと思ったりする？どう？悩めるオスティナート。オスティナートってなんだ？静かにとかかな。はい。あー、楽でいい。いいよな、椅子出しっぱでいいってマジ楽なんだよな。さて、あら、一緒に。特に部長だもんね。いい子だな。マジで？なんでもって、今なんでも、ちょっと今考えるからなんでも。でも、うん。
ああ、何か感じてるんだね。まあ、思うところはあるな。お、あ、例の先輩、橋本さん、パーカスとクラだっけ？うん。木管全部か。さて頼りになる二人。パーレンか。気合い入れてこう。気合い注入。指導者がいるパート超大変。あさ、さすが爆発しちゃうかも。うん。わーお。あら。わーお。なんか思ったよりスッと思いっきり帰ってこないから不満そうだね、かなでちゃん。いいな。外で練習できるの羨ましいな。わー、自然と指が動く。ああ、もう感じ取ってるよね。どっちにするか。おう。うん。わーお。三つの視点で来るな。もう合宿止まらないから、無限ループするから。あら。あらー。カレー、緑カレー大好き。うん。抜け目がない。わお。うん。チクっていう、どうなんだろうな。チクっとしてるのはもうやっぱりかなでちゃんだよね。うん。うん。まあ、そうね。ある種、そうね。クミコほど、わかりにくくはないよね。わあ、この。まあこのムードはちょっとあまりでもどうなんだろうね。まゆちゃんからしたらでも本当にそうだよね。
これだけリラックスした後にやるんだ。考え、やーぜー、わー、なんか、すごい推し量ってるよねー、まゆちゃん。距離感。これは割と本音に近い部分だけど、これはそうだよね。危機感、やばいな、このメンタルでオーディション受けるのはちょっと、そう、そう、ここら辺なんかみっちゃんの意見が刺さりそうだけどな。クミコは結構べきで動いてるけど、何？大変？え？あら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 、まあまあ、あら、そういうがっつりだったんだ。でもやっぱり。もとむかなでラインもちょっと気になってたけど。わあ、いろいろぐちゃぐちゃしちゃうな、心の中が。
ジャージも色が違った。さて幹部会だ。あら寝れねえな。特にソロ争いはゼロじゃないね。あら、まあそうだよね。でもそうね。もう部長がマジで当事者だからな。うん。なんかこうありたいと理想がちょっとずれてるんだよな。うん？ん？大切にしてる。けなげや。あ、みどりちゃん？あら、本当に仲良しだなこの二人。あ、もうトムくん？子犬のワルツ。うわあ、びっくりした。あら、あら、教えないのね。あら、レイナちゃんイズコーテス。うん、さて結果発表。すごい寝相。5時。まあなんか心はあちこちふわふわしちゃってるね。みんなまとまってるようで結構ばらけちょだよ。はあ、アスカ先輩。そうね。写真。アスカさんから。ひまわりの写真。あー、
同じような状況になるわけだな。ああ今回は割って入っていかないっていうことは、まあなんとなくやっぱり大切なものなんだって気づき始めたね。あら、アヒル。もともとじゃない？あら。あら。それはあるかもしんないな。また幹部会？なんかやばそうだな今回。ちょっとかなでちゃんも、うん、ここが本心なんだよね多分。それが噛み合ってないからちょっと黒く見えちゃうっていうところがあるんだよね、きっと。コンバスも怖えんだよな。ペットから。はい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 。アイスアイス。うん、そうか、前回違ったもんね。はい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 、次。はい、あ、二人だ。はずきちゃん、みっちゃん、はい、さっちゃん。あー、YouTube4 になった。コンバス？あ、ソロメンバー？コンバス2人の相手か。あー、この子なんだ。みどりちゃん。あ、マリンバも！ソロか。UFO。 わあ、そうなる。始まれる？次の曲始まれる？オーボエはあれソロじゃないんだね。アイスイ。それと。ああ、まあ、ここだよね。来るとしたらここ以外ありえないんだけど。ああ。持っていき方がえげつないな。いや、もう、みんな分かってたと思う。僕も分かってた。なぜなら、コメントで教えてもらえちゃったから。分かっていたけど、でももう、地区大会が、クミコの時点でもう絶対ここ以外ないもんな。さあ、ざわついたぞ。
いやー、ギャオーンだなー、マジで。っていうか、落ちてるし、かなでちゃんも。なんか、整理がつかないな。でも、まあ、こうなるの、なんて言ったらいいんだ、マジで。ちょ、いやー、じわじわ来る。あ、的確にレバーを。というわけで見終わったわけなんですけど、これはやばいな。見せ方がやばいな。なんかもう分かってたけどさ。まあ、コメントでネタバレされたのもあるけどさ、みたいな。次ネタバレしたらバンしちゃうからねっていうところであるんだけど、コメントでネタバレをされてた以前に、まあもう来るよね、みたいな。こんだけソリ争いをしておいて、まあ、まゆちゃんがソリを取らないっていうのはもうないじゃん、展開的に。ありえないからさ、まあ、どっかで取られるんだろうなと思いながら見てたけど、まあ、地区大会がなかったらここだよね。ここしかないよねっていう感じで、みんな分かっていたんだけど、ちょっと見せ方が秀逸すぎて、ちょっとかなり心に来たな。それこそやっぱり、クミコの心の中の自信みたいなものを破壊したじゃん。心の奥底にある。今まで多分表面化してなかったけど、まあ、言ってしまうと、クミコの自信って割と周りが補強してた部分はあるわけじゃないですか。クミコ先輩なら、クミコ先輩、クミコ先輩部長みたいなところがあるわけで、そうなったら、まあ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 、なんか自分が本来あまり自信をこう言葉にしなくても周りが代わりにしてくれるからっていうところでもあるんだけど、まあ自分の中でも上手いっていう自信はあったんだろうけど、まゆちゃんを前にしたらそれがちょっとブレていたっていうのが、まあ今まであって見て見ぬふりをしていたわけじゃん。で、挙句の果てにって言ったらあれだけど、最終的には、まあまゆちゃんがそれを確定させるわけじゃん。ソリを取ることで。やばい、私みたいな。でも、今まで一番上手い人がソリをやるべきっていう風に思ってて、なんかやっぱり理想論と現実論というか、あるべき姿とありたい姿みたいなものを切り離して考えていたわけじゃん。私もソリを着たいけど、一番上手い人がソリをやるべきだから、上手いならマヨちゃんじゃないみたいな感じだったけど、一番上手い私がソリをやるべきっていうマインドじゃなかったんだよね。そこの危うさを、まざまざと見せつけたあの間、よし、言うぞって思ったら、あれ、呼ばれてないみたいな。あの間の使い方、マジで秀逸すぎて、僕も心ぶっ壊されちゃった。もう、カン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 みたいな。完全にレバーに入っておりますっていうところであるわけなんだけど、いや、この見せ方、マジでうまいよな。なんかこう、アスカ先輩とか、このね、やっぱり、アスカ先輩の様子だったりだとか、それをこう、やっぱり最後の合宿でとか、いろいろと思うところがあるわけですよ。追いかけてきている中で、私はどれくらいに慣れてるのかな。響けユーフォニアム吹いちゃいますわ。すごいあれ、楽器の描写良くない？マジでめっちゃ綺麗。でもマジでめちゃめちゃ綺麗な楽器ってあんだけ綺麗だからね。なんかそこら辺もすげえこだわりある、いい綺麗な音っていう風に思っていたけれども、そうやってやっぱり自分には自信があるんだ。自分が、ソリを吹けるんだみたいな、こういう自信をこう、外から外から得ていたクミコが、やっぱり、ここで砕かれるんですよね。やっぱり多分、一人だったらね、多分そこまでの自信を持ってないと思うんですよ。レイナほどの。私が一番上手いから私が吹くべきじゃないみたいな、そういうマインドは持ってなかったと思うんだよね。いや、だからさ、譲らないって言わなかったわけだし、あなたが吹いたら、私のソリを取っちゃうのみたいな。私からソリを取るみたいな言い方だけどっていうのも、なんかそれも、あの遠回しな言い方は不安のやっぱり反対行動というか、不安からの反射なわけなんだよね。取られるかもしれないって分かっているからこそ、ああいう風に出てしまったし、まゆちゃん自身も取っちゃうかもしれないよっていうのをあくまで伝えてるだけなんだよね。だから、この作品のなんかやってるなってところは、まゆちゃんが基本的に悪者に見えがちではあるんだけど、やっぱりまゆちゃんが素直なことを話しすぎてて、やっぱり北宇治視点でずっと話を追っているファンからしたら、あくまでやっぱりまゆちゃんって侵略者に見えてきちゃうから、悪意を伴ったような、なんか、そういう上から来てんじゃないのみたいなものを、こう感じさせるような作りになってるんだね。これすごいリアルだと思う。でも、実際僕も初心者で、こう部活をやっていて、上手い後輩とかを見たら、そう思ってるんじゃないかなって思っちゃうんだよね。実際思ってなかったらしいし、もう他の人にも言われたんだけど、そんな風には思ってないよ別に、みたいなことは、もう分かってるから確認済みではあるんだけど、受け手としてはそういう風に思ってるっていうか壁を作っちゃうんだよね。だから、クミコがまゆちゃんを上手い人ってカテゴライズしてしまった時点で、もうそういうような壁が出来上がってしまってるわけですよね。かなでちゃんみたいなそういうラインができてればいいんだけど、ある日突然現れためちゃくちゃ上手い人ってなったら、そういう風になってしまうわけで、だから、反対するっていうか、
そこを攻めるしかできなかったわけじゃん。私が吹くんだよ、ソリは。私がだって一番うまいもん、あなたよりも。っていうような自信を持てなかったからこそ、だから、やっぱり私からソリを取っちゃうってそういう風に言いたいのみたいな風になってしまうっていうさ、この絶妙なマインドは超うめえな、改めて見ては。すげえ思う。なんかこう通してみて思う。まゆちゃんが一切ね、嘘をついてないというか、悪意を持って話してないんだよね、すべて。受け取り手の問題なんだよ、やっぱり。だから特にやっぱりかなでちゃんもああいう風に売っちゃうから、そういう風に感じちゃうけど、そんなことはないんだよね。一切悪意はないんだよな。天然ちゃんであって、そういう風にトゲを立てるような言い方をしてしまうっていうのは間違いないんだけど、受け取り手がその悪意を悪意として認識しまっている。無意識なこの感覚っていう純粋な言葉を悪意として認識してしまうから、いやーマジで絶妙だな、このこと、心の動かし方。いやー、まあでもまあ、ソリに関してはまあ、とりあえず次回っていうところでもあるよな。まあでもやっぱり、クミコがやっぱり自分の演奏に自信を持てないからこそ、音大も迷っているわけだから、そこら辺のやっぱり、心を改善するしかないね。そこら辺はやっぱりクミコに足りていない、唯一足りていない部分じゃない？それこそやっぱり、橋本さんが言っていた私を見てっていう、そういう思いが大事だよっていう風に言ってたけど、クミコもそれがなかったわけだもんね。一番上手い人がソリをやるべき、一番上手い私がソリをやるべきっていうマインドじゃなかったもんな。理想論とありたい姿っていうものを重ねてなかったもんね。本当に別個で考えてしまっていたからこそ生まれたっていうところだし、それをまざまざと突きつけられて絶望する姿が本当に心が破壊されますねっていうところでもあるんだけど。いやでもかなでちゃんも落ちちゃったね。いやまあまあまあ、かなでちゃん落ちるは割と想定してたんだけど、どうなんでしょうね。まゆちゃんが本気出したのかな。まゆちゃんが本気出してこのくらいなら、かなでちゃんはいいかな。なら、チューバ足したいよねって思って、感じなのかな。どうなんでしょうね。すごい絶妙だし、かなでちゃんってなるとやっぱりコンバスも気になるよな。みどりちゃんともとむくん、でももとむくん告白したのかな。なんかそんな人間には見えないけどね、個人的には。絶妙なところではある。でもなんかみどりちゃんの心を揺さぶるようなことを言ったのは間違いないんだけど、絶妙だな。かなでちゃんも落ちて、かなでちゃんも、かなでちゃん、でもさ、やっぱりさ、もとむくんはかなでちゃんと一緒にいてほしい。僕はそういう風に思ってる。なんかやっぱり、みど付きじゃないけど、みどもともありだと思ってる方がいっぱいいるのはわかるけど、僕は、やっぱり、元かな、かなもと派かなっていうところではあるわけだよね。めちゃめちゃ可愛くない？かなでちゃん。なんかすごいさ、嫌みったらしいというか、性格、いい性格の悪さをしてるじゃん、したたかでっていうところで。そんななんかやっぱり、トゲのある言い方をしてみたりとかしてる中で、もとむくんにこう、トゲのある月永くんって言い方をしても、多分もとむくんはもうみどりちゃんを見てるから、もうバーンって怒らないんだよね。バーンって怒らないから、それがちょっと寂しくなっちゃって、あらあらあらみたいな表情には出ちゃってますよ、あなたちょっと寂しそうにしてるのみたいなところがある中で、もとむくんが傷ついてるところを見てほっとけなくて、でもなんか嫌味を言うわけじゃないじゃん。なんかひっそりと傷ついてるのは分かってるから、ジュースだけ置いて、もうすごいドタバタ活撃で逃げていってたけど、ああいうところを見せるかなでちゃんは本当に人が見えてるなっていう雰囲気もあるわけですよね。多分なんかかなでちゃんそういうけなげさあるんだみたいな、なんかそういうのを感じてまたよかった。なんかあそこはさ、だってさ、何やってんのっていう風に言ってもおかしくない場面じゃん、あれって。月永くんのこのなんか感情みたいなものをなんか和らげてあげるために、ああいう風にわざと入ってあげるっていうのもありだけど、ただあの場面では距離を取るべきっていう風にかなでちゃん判断して、なんかジュースだけ置いていくっていうのがもうめちゃめちゃなんかけなげ。かなでちゃん好き。やっぱり可愛い子はちげだっていうところであるわけなんですけど、いやーちょっと今回もうちょっとモリモリすぎて、ちょっとマジで心がもうね、資産してるね。ボンってもう。破裂しそうでした。はい。というわけで、とりあえず今回はこんな感じで終わりまして、さあ、次回ソリ。まあ、起きるぞ、問題が。もうやばいぞ。次回ソリ。部長がソリじゃない、もう黒井さんなのみたいな。やばい。もうやばいよ。一番やり、スズメ行きます。抗議。一番やり、スズメ行きます。みたいな。抗議します。みたいな。そういう感じになるかもしれない。スズメちゃん第一に抗議。クミコ先輩は頑張ってたんですよ。なんでなんですか。そういう風に言ってしまって、滝先生が、もう素直に実力の差ですって言ってしまうっていう展開もあるんじゃないでしょうか。僕は非常に気になるところであります。私気になります。はい。というわけで、まあ応募はソロじゃなかったね。どうなんだろう、まあ一人だからなのかな。あんだけ短くても、あれとあれだけ単体で浮いてたらソロって表記があったりするんだろうなっていう風に思ったりもしたんですけどね。はい。まあソロ人が明らかになりまして、さあ次回以降関西大会に向けてどうなってしまうのか、クミコの心はどうなるのか、すんげえ長々喋ってしまいましたけれども、今回はこんな感じで終わろうと思います。以上、響けユーフォニアムさん第8話でした。バイバイ。あーやべえ。